吸の雑学を5つ紹介。特に最後は驚きです。くしゃみの速度は時速 160km。新幹線並みの速度でしぶきが最大 8m まで届きます。赤ちゃんは鼻呼吸しかできない。生後数ヶ月は口呼吸ができず鼻が詰まると呼吸困難になる可能性も。標高が高いと呼吸回数が増える。酸素濃度の低下を補うため自動的に呼吸が浅く速くなります。肺は左右で大きさが違う。心臓のスペースを確保するため左肺は右肺より小さいです。息を止める世界記録は24分超。純酸素を事前に吸った状態での記録で通常の空気では11分程度が限界です。呼吸の秘密はまだまだ他にも。呼吸の雑学をご存知の方、コメントで教えてください。次回が気になる方は高評価とチャンネル登録をお願いします。生きることは生きること。